ご紹介するのは、救出された700匹を超える犬たちと、1匹の子犬のお話です。劣悪な環境で育った犬は、人間のことを信じる心がなくなってしまいました。それでも、ボランティアによって少しずつ変わろうとします。子犬が経験した辛い生活とは、一体どんなものだったのでしょうか。今年の3月、ジョージア州で許せない出来事が起こりました。子犬工場と呼ばれる場所で育てられた700匹を超える犬たち。それはずさんな飼育環境だったと想像できると思います。この犬たちはジョージア州の認可済みのブリーダーによって飼われていたのです。しかし警察の調査によってこの事実が発覚し、犬たちは無事に保護されました。この700匹の中にいたのが、後にジョーダン・ナイトと名付けられた子犬。ジョーダンは動物保護施設のボランティアスタッフであるメリッサさんに預けられることになりました。ところがメリッサさんが見たジョーダンの様子にはとても心配だったそうです。うちへやってきたジョーダンはとても怯えていました。新しい環境に戸惑ってしまう犬はいますが、明らかにジョーダンの怯え方は今までのことは違いました。おそらく以前いた子犬工場での影響でしょう。メリッサさんはジョーダンが心を開くまでに時間がかかるだろうと思ったそうです。そのためジョーダンが落ち着いて暮らせるようにジョーダン専用の部屋を作りました。しかしジョーダンは一向にベッドで寝ようとしません。何時間経ってもずっと立ったままのジョーダン。このようになってしまったのは、子犬工場での生活にありました。ジョーダンを保護したレスキュースタッフによると、窮屈なゲージに押し込まれ、立ったまま寝ていたようです。悲しいことに、この生活に慣れてしまったジョーダンは、ベッドで横たわって寝ることが考えられないのでしょう。結局、メリッサさんの家に来た初日は、終始このような状態だったそうです。そんなジョーダンに優しく見守るメリッサさん。彼女の家には他にも保護犬と愛犬がいます。みんなリラックスしている上に楽しそうに生活しています。自由に行き来できるたくさんの部屋。どの部屋も広々としていて、ゆっくりリラックスできる場所。その様子を見たジョーダンはおそらく、ここは前のところとは違う、と気づき始めたことでしょう。ジョーダンはゆっくりですが、少しずつ犬本来の生活に慣れていきました。初めてお風呂に入ったジョーダン。全身をきれいに洗ってもらったり、あったかいお湯に浸かったりと、ジョーダンにとっては初めてでした。お風呂から出た後、ふかふかのタオルに包まれる気持ちよさも知ったことでしょう。一緒に暮らす仲間たちとソファーでくつろぐこともできるようになりました。さらにジョーダンはご飯の時間が何よりも好きになったようです。日に日に新しい生活に慣れていったジョーダンはついにメリッサさんの膝の上に座ることにも成功。そしてメリッサさんの家に来た時にはできなかったベッドにも落ち着いて横たわることができたのです。ジョーダンは随分新しい生活になれました。そして本当に可愛らしい子です。もう少し心も体も回復したら里親募集の準備をする予定です、とメリッサさんは言いました。辛い生活をしてきたジョーダンでしたが、メリッサさんと仲間たちのおかげで素敵な犬になったのです。きっとジョーダンだったら優しい里親さんが見つかって
幸せになれることでしょう。ベッドで寝ることすらできない環境なんてひどいですね。ジョーダンはとても辛かったことでしょう。人間を信じられなくなるのは当然です。でもメリッサさんの家で犬としての生活を学び、優しい犬に変身しました。ジョーダンには本当に幸せになってほしいですね。ご視聴いただきありがとうございました。